北欧暮らしの道具店の日曜ラジオチャポンといこう。12月22日日曜日の20時になりました。こんばんは、ナビゲーターの店長佐藤とアシスタントの吉部こと青木がお届けします。 YouTube 編をご覧の皆様もこんばんは。こんばんは。今日もよろしくお願いします。日曜ラジオチャポンといこうでは、明日から平日が始まるなという気分を皆さんからのお便りをもとに、女優トークを繰り広げながらチャポンと緩めるラジオ番組です。隔週日曜日に放送しております。ちょっと喉がねやられておりまして、少しお聞き苦しい？大丈夫？大丈夫大丈夫。はい、今日ね年内最後の配信ということで、うん、いや今年も駆け抜けまして駆け抜けたね、はい、まだちょっとあるけど。そうですね、うん、それでは本日のテーマに行きましょう。お買い物オブザイヤー2019です。お、今年もこの日がやってきました。最終日にね、はい、やりがちというかふさわしいというか、なんか恒例っぽくなってきましたね。ね、この企画2回目だけど「お買い物オブザイヤー2019」第3位。ダダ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 あのおしゃれなね、そうそう、大きめの缶よね。大きめの缶です、うんうんうん、あれ何年か前に何回か買ってたことがあって、うん、今年ミルクティーにすごいハマったんですよね、うんうん、夏ぐらいから、うんうん、でリフィルをどっさり買って飲むっていうのをやってて、うんうん、あれがあると本当になんか気張らずにミルクティー作れるし、うんうん、本当に美味しいし、こりゃいいやって思ってます。じゃあ次店長の第3位を、はい、第3位聞きましょう。はい、私の第3位ですね、これだ、ピアスこれだ。え、これ面白い五角形、1、2、3、4、五角形のちょっと不規則な形の五角形の、うんうん、こう大ぶりのピアスで、ネズっていうブランドのピアスで、うんうん、半年ぐらいもう相当の頻度でこれつけてて、うん、よく見る。なんか、まあ、髪がショートカットなのもあって、うん、最近すごいピアスが楽しくて、まあ、これを買ったことで、あ、こういう素材、うん、去年の今頃の自分はコットンパールとかパール系とかゴールドっぽいのがすごい好きだったんですけど、うんうんうん、なんか2019年はカジュアルなピアスの気分で、かわいいお菓子みたいで、そうそう、砂糖菓子、氷菓子みたいな感じでしょ、うんうんうん、なのでこれはなんかすごく私の生活を楽しくしてくれたアイテムということで第3位です。はい、はい、では続きまして第2位、はい、吉部さん、吉部さんの第2位は、うん、ドン3のハンドクリームです。あ、塗った時にベタつきすぎないっていうのと、うん、あとすごいいい香りなんですけど、うん、香りが割と早くなくなるから、うん、こうなんだろう、その時だけリフレッシュできる、うん、でサラッとしてて、だから繰り返し使いやすいし、なんか匂いもいい香りだけどそんなに広がりすぎないのが私に向いてるなって思って、うんうん、多分すごい使いますねこれから、ちょっと蓋開けてみて、うん、あ、いい香りね、うん、社内でもかなり使ってる人が多くって、へえ、で、あ、それで買ったんでした。いい匂いが広がってくるなと思って、うんうん、何使ってるのって聞いて、うん、買ったらすごい良かったんでした、うん、じゃ社内口コミだねですね、うんうんうん、すごいいい匂いって元をたどったらこれだった。あへえ、私もちょっと気になる。私の第2位はドン、どこのブランド限定ってわけじゃないんですけど、うん、シングルアイカラー、シングルアイカラー、うん、単色の、あー、一色だけ入ってる、そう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 、こういうね、うんうん、一色もすごい使い倒してるから、本当だ、すごい使ってる、減りまくってますけど、お気に入りなんですね、はい、
これは今日は NARS っていうブランドのを最近、うん、結構使っていて持ってきたんですけど、はい、他のブランドでも最近単色のアイシャドウ、アイカラーを買うようになりまして、うんうん、今までずっとこれまでの人生パレット派だったんですよ。何色か入ってるもの。そうだけどなんかパレットだとどうしても使わない色だけがすごいずっと残っちゃって、うん、で使う色だけが先に減ってとかがあって なんとなくもったいないなっていう使い方をしてたのが、うん、1個ずつ買ってこう休みの日とかにまず塗ってみて、うん、あいけるなと思ったら月曜日からつけてみたりとかあとそれも綾菜さんに教わったんですけどシングルで色を持っとくと、うんうん、例えばブラウンとオレンジを買ってそれを混ぜて秋はそれをつけたり、うん、オレンジは夏だったらオレンジ単色でつけて夏っぽい目元にしたり、うん、甲の方でこう混ぜてからまぶたにポンポンっていうのを教わって、うん、なんかすごい気持ちが自由になって、うん、たまに変な色だよっていう日もあるかもしれないんだけど客観的に見たらでも自分が楽しいからいいかなって思って、うんうん、今いろいろ混ぜて楽しんだりできるようにちょっとずつですけどなったのでこれは2位です、はいはい、結構人生変わったレベルではい、影響を受けました。お買い物オブザイヤー2019ナンバーワンに輝きますのは吉部さん。これ恥ずかしいな。言っちゃって。去年もね同じようなこと言った気がするんですけど、でも今年はちょっと立て付けが違うんです、うん、言い訳が長いね。そう40代のお祝いのディズニーです、うん、祝われに初めて行ってみたんです。へーディズニーランドに自分が主役として。そうハードル高いなと思ってたけど、うん、なんかやってみた方が多分分かることってあると思って、うん、バースデーシールみたいなの貼って、うん、行く先々で祝われるっていう、うん、それが印でそういろんなアトラクションに行ったりとかレストランとか入ったりしても ただ歩いてるだけでも、うん、アメリカーってなんかもう高速で祝われるっていう。へーサービスなんだねそれがディズニーとしての。でしょうね。お姉さんおめでとうですしかも奥さんとかじゃないですね。じゃあママおめでとうとかじゃなくて、うん、お姉さんお姉さんおめでとうっていう、こうすごい明るく祝われるんですよね自分で特に誕生日とかしてこなかったというか、うんうん、家族の中でもそんなにイベントではないので、うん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 、やってみようかなと思ったら、うん、案外楽しかったし、やっぱこうミッキーに指さされて、はい、拍手されておめでとうって言われるのはあスターに祝われたって思うすごい思いましたね。あ、そう。へぇ、スターだよね、ミッキーマウスは。そう、スターだからね。やっぱちょっとそっとシールを外しました。祝われすぎて。恥ずかしくなって。そう。私的にはチャレンジなお買い物だったなって思います。へぇ。なんかもう、それで今、風邪治りそうだもん。いい話聞いちゃった。った店長の2019、はい、ナンバーワンお買い物。はい。ドン。ドン。私も吉部さんに近くて、うん、一応ワイングラスを2個、うんうん、2脚持ってきてるんですけど、こっちはね沖縄で買ったワイングラスなんです。沖縄産ってわけではないと思うんですけど、はい、でこれが、先月行った広島で買った、うん、これもフランスのアンティークのワイングラスで広島で手に入れた。そうです。その旅先が産地でそこで作られているものを買ったっていうものではないんですけど、うんうん、夏に沖縄に毎年家族で旅行するんですけど、そこでずっと行きたいと思ってた根本紀子さん、漢字3文字でちょっと難しく書くんですけど、うんうん、カタカナ読みだとパラミータっていうお店をご夫妻で運営されていて、うん、ランチをね家族で食べたりした時に、うん、なんか物販のお店も併設されていて、うんうん、そこのショップでなんかすごく素敵だなっていうフォルムのワイングラスが売ってたので、うんうん、買ってきました。でこれは、一人旅に広島に行ったんですね、はい、私中学の終わりから高校まで父の転勤の感じで、吉部は知ってると思うけど広島に住んでたことがあるので、うんうんうん、久しぶりになんか自分が多感な時期を過ごした広島行ってみたいなと思って、うんうんうん、散策をしてた時に素敵な雑貨屋さんがあって、あこの雑貨屋さん素敵そうだなって導かれるように入ったところに、このフランスので買い付けられたっていうアンティークのワイングラスが売ってて、一目惚れして買ったんです。もちろん物を買っているんだけど、私はやっぱりその雑貨との付き合い方っていうのが、最初の北欧のヴィンテージとの出会いもまさにそうだったんだけど、今でも
あの十何年前に最初に北欧に行った時に買ってきたカップ&ソーサーとかを食器棚で目が合うと、うん、なんか当時のことを思い出したり、うんうん、仕事で悩んでたりしてもちょっと初心に帰れたりするっていう、うんうん、物ってそういう自分にとっては、うん、あの確認するための道具みたいなところがあって、うんうんうん、その土地を歩いた時の自分がなんかキュンときたものを買う、そういうちょっとずつワイングラスが旅先で買い集めたものが増えるっていう幸せを今年ちょっと味わえました。へえ、飲みに行きたい。来て来て。そこですよね。そう、あのそういう話が多分あちこちのもの、店長家に置いてあるものにはあるから、うん、それね。こう飲みながら聞くってそういえばそういう話したことないもんなと思って、そうかもしれないね、そうでっていうので飲みに行きたいってなっちゃった。あ、ぜひぜひという感じで、まあ、今3個お互い出し合って、うん、第1位が、はい、なんとなく似てましたね。ね、経験、うん、もうものでしたけどね、うん、店長のね、ものではあったけど、でも私も物の裏に潜んだことを買ったっていう感じなので、うんうんうん、なんか偶然近かったのが面白いなと思いました。面白いな、はい、今年最後のね、はい、今夜の日曜ラジオチャポンと行こうはここまでになります。番組は後続に便利なポッドキャストや Spotify でも配信をしています。ぜひチャポンと行こうで検索してみてくださいね。それから YouTube で公開しているこのチャポンと行こう YouTube 編ゆあがりチャンネルも同時に公開をしておりますので、ぜひ合わせてお楽しみください。引き続きお便りも募集中です。感想、ご意見、ご質問などページ後半のフォームからどしどしお寄せください。全国のチャプロアの皆さん、お便りお待ちしております。次回の放送は2020年ですよ。1月5日日曜日の夜20時になります。新年最初の放送です ね、 ですね、はい、それでは明日からもそして来年もマイペースでチャポンと緩やかに、そして熱くいきましょう。ナビゲーターの店長佐藤とアシスタントの吉部こと青木がお届けしました。それではおやすみなさい。おやすみなさい。おやすみなさい。良いお年を。良いお年を。